カフェシナリオの滝音最高に対するみんなの反応。カフェシナリオの滝音最高やな。滝カフェ定定はかどる助かる。割と滝音素直で可愛いのがずるいわ。カフェシナリオで滝音の研究室見れるらしいな。研究成功した結果唐突に嫉妬し始めたのくさ。滝音が壊れるところ普通に泣いたわ。滝音なんで発狂したん？マンカフェ持ってないからわからん。プラン B 発動してカフェのサポート役に回ったけど、カフェがウマ娘の限界に近づいたのを見て、なんで私じゃないんだよーみたいになってたで。こいつクールなマッドサイエンティストっぽく見せかけて意外と感性が俗っぽいな。滝音がマンハッタンカフェに嫉妬するってマジなんですか？嫉妬して発狂や。研究者キャラの発狂は見てて楽しいな。プラン B で散々湧きあいあいとしてからの発狂やから泣けるで。自身の育成はプラン A やっけ？もともと自身の到達をプラン A にしている時点で自分が到達したいっていう意思がにじみ出とる。こんなん滝音ストーリー第2部やんいいじゃないか。カフェの育成シナリオはトップクラスの神シナリオだと思うわ。カフェ引きたい率直な感想。滝音好きなやつはマンハッタンカフェ引いとくんやで。滝音推しは本当に引いとくべきだと思ったよ。カフェの育成ストーリー良すぎて。滝音はやっぱりいい？惚れ直した。語彙力喪失。滝音が馬娘みたいなこと言ってる。暇娘から馬娘に戻ったんやぞ。きっと重要な位置を占めるんだろうなぁとは思っていたけど、予想以上に濃厚にシナリオに関わってるね。ただでさえ評判のいい滝音シナリオのイフとか最高なんだよなぁ。滝音のサポートでカフェが徐々に覚醒してとか、カフェの覚醒が滝音のハートを揺らして再び火をつけるとか、プラン C という未来とか、これもうカフェと滝音二人の物語だろ。にしてもこんながっつり絡むとも思わなかったわ。少年漫画かよって。グッドエンドでカフェ、滝音の3区の話も比喩してるよね。ファンは引くべき。あれって3区のことだったんか。いろいろな子たちに慕われてる3区のバリエーションが豊富ということだな。滝音や他の SS3 区は、割と自分自身の特徴を強く出した子を出すことが多いとか。これは俗っぽいとは言わない。むしろロマンチストだよな。そういや、シャカールも滝音のことをロマンチストって言ってたな。聞けなかった。ダメモルモットでごめんな、滝音。まだや、お前はまだやれる男だ。俺たちは登り始めたばかりだ。果てしなく遠い天井坂をよ。お兄様、あのね。ごめんな、ライス。お兄様は黒い刺客ブラックリスト入りなんだ。うちがおるやん。今回はもうやめとき？な、めっちゃ貯金してくれてたんやろ。うちのために、もうすぐ会えるんやから。ワイモルモット、玉も貯金からカフェを引くことを決意。すでに減っとるで。玉の愉快なシーンもあるから多少は、ね。やばい方のアグネスの魅力バレてきたな。サービス開始当初からバレバレていき。馬4ののほほんとした二人の絡みはどこ？ここ？馬4でなんでカフェが滝音の誕生日祝ってるのかわかったわ。もうこれ滝音シナリオじゃん。滝音シナリオ F、狂気のモルモットに会えなかった世界線だな。実際滝音 F シナリオとして見たらすごい上質だと思った。滝音 DLC かな？定価6万。優秀なモルモットなので5万で引けました結類。プラン D、いわゆる財布のピンチですね。ATM から預金が逆流する。小粋なジョーク言ったり、感情出したり滝音好きなトレーナーはカフェシナリオをやるべき。でもそこにモルモットくんはいないんだよね。モルモットくんに出会えないと史実ルートなんやなって。発狂のシーンは滝音にも感情の火種はあっただろうけど、それをお友達が煽って大きくしたように見えるな。
あのシーン見た時は悪霊部分と縁を切ったばかりで魔女の不穏な話も出てくるから滝音がそれに疲れてその解放戦をありまでやるのかと合宿まで勘ぐっていました。間違えて滝音の紅茶を飲んでやる気を下げたのを見てお前ら仲いいなーってほのぼのした。自分は滝音のコーヒーはカフェがすり替えてたと思ってたからついになるイベントは予想外だった。本当に仲良しかよ。これが馬娘がトレーナーに向いてない理由なんやろな。自分が速く走りたいという意志が遺伝子なのか馬ソウルなのかに刻まれてるから他の子が速いと羨望やら嫉妬やらでうまくいかない。やっぱ自分が走りたいってなるようになってるんやな馬娘。つまり馬娘は人間より本能に忠実な生き物ということかひらめいた。衰えて現役引退した後とかならともかく同年代だとな。人間でも辛いで。カフェトレ一番行かれてるやろこれ。なんで2、3日で怪奇現象に慣れてきたやねん。ホラーの主人公鋼メンタル持ちがち。話が進まないから当たり前だが明らかにヤバいのに確認しに行ったりな。カフェシナリオマジで面白かったから持ってないニキはちゃんみ買って報酬で引いてね。滝音のために絶対ちゃんみ勝つわ。サツキ賞から翌年の宝塚までアドバイザーに徹してただろうに。そこからの半年で3年走り続けたカフェと競い合えるレベルに仕上げてくるとか結構な化け物では。その3年を完走できないのがアグネス滝音だと思ってる。3年を完走できたアグネス滝音は俺らが育成した滝音じゃないかな。そういった F を見れるのが馬娘や競馬ゲームの良いところだと思うわ。よくわからんのですけど多分これドーピングですよね。タズナ特製プロテインだぞ。ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。